皆さんこんにちは、塚田です。今日はですね、最近自分が意識しているバックハンドのシングルハンドですね、3つの点について解説していこうと思います。よろしくお願いします。壁打ちでバックハンドちょっと練習するんですけど、最初ね、どうしてもなんかコントロールが定まんないんで、どうしてかなと思った時に、打点がこういう角度で入った時にグラグラしやすくて、どうしてもコントロール効かないってことに気づいてですね、今更でも、まあ確認のために自分でもですね、3つの点について皆さんにお届けしようと思います。では早速いってみましょう。まず1つ目ですね、まあ皆さんの方向に向かって打つとして、私テイクバックの時に、前までは伸ばしてテイクバックするのが好きで、伸ばしてターンしてステップインして打ってたんですけど、あまりですね、顎と肩がね、近づいてちょっと来なくなってたんで、まあ、ちょっとターンが足りなくて小手先で打つようなことがまあちょっとあったのかなと思ってですね、今回は結構ね、大げさに曲げて、このようにして曲げてテイクバックをするようにしてみました。まずこれが1点目ですね。そして顎に肩がもう完全に乗っかるような形でイメージでテイクバックするように。そして2点目なんですけど、これもどの動画でもやってると思うんですけれど、この手首の形ですね、ラケットのヘッドがここ90度を意識してテイクバックできるようにしてみました。これが2つ目ですね。まあ前で行くとこのように横だとこう、そしてこれラケットが下に降りた時にスピードが出ていくようなイメージで振れるように、これは2点目ですね。で3点目なんですけれど、今日はステップインでいきましょう。ステップインしてって、右足の方に体重が乗ってくると思う。このまま結構皆さんフィニッシュする方って結構多いと思うんですけど、僕もですね、そのままの状態保ってって言われて、このままだとなんかね、窮屈な感じだったんです。まあちょっと打った後なんですけれど、少し右足を伸ばしていくようね、下から地面の力をもっと使うために、右足をちょっと上の方向に力を出していくと、パワーとスピードが増したような感じになりました。ですから皆さんこれ結構おすすめ、右足前にステップインしていったら、そのままを保って、もちろん低いボールとかでこういう風にやって終わるボールもあると思うんですけど、普通の、まあ、こういう練習の時にはかかとから入ってつま先で抜けてったら、そのまま今度最後はちょっと伸ばしていくイメージ、このようにして、打つようにしたらパワーとスピードが上がったんで、この動画で皆さんにご紹介したいと思います。壁でゆっくりです、意識してちょっとやってみたいと思います。動画はですね、後ろから撮るのと横から撮りますので、ぜひ参考にしてみてください。ぐらつきがちょっとなくなったかな。こういう時にですね、だんだんスピード上がってきちゃうんだけど、最初はゆっくりできることも技術なんで、少しずつ上げていくといいと思います。使ったな。今のかな。以上ですね。バックハンドのカットで3つの点。私が最近注意していることですね。この3点を気をつけて皆さんも取り組んでみたらいかがでしょうか。今日の動画ここまでになります。もしこの動画が参考になれば、高評価、
コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。